新たにバリスタ兵の配備が完了し防衛力の強化に成功した私レ夢ム。波で発生するムマが途中で詰まって夜が終わらない現象が発生したりしてるけど、まあ開発、頑張るぞー。まずは前回の波でゲットしたポイントで軍事力アップ。部隊上限5人増加。やべ酸素の在庫がなくなってる。住民の方々にはご迷惑をおかけして申し訳ありませんが、しばらく息を止めてご生活くださいませ。迷惑ってレベルじゃねえな。ちなみにこちらは1階が家になってないろ過器専用モデルでございます。住民よりも今は純粋に酸素が欲しい。適当などんぶり勘定で酸素作ってたけど、ユニットと建物の増加で酸素不足になった模様。バリスタ関連でミスト燃料やら弊社とか増えたし、インフラ拡張が足りなかったっぽいな。そしてろ過器建設中にヤバいものに気づく。もしかしてあれ。秘宝、肝虫玄関先に吊るされる。血抜きして食ってる感じか？この世界食料生産の概念がないかと思ったらこういうことだったのか。毎日新鮮な食品が自分でやってくる世界。今日はろ過器建設で石材ほとんど使わなかったので、石材タワーをニョッキニョキ。結構在庫増えてきたな。移築した荒い関所もいい感じに防衛できてるから、修復にかかる石材も少なく済んでるのかな？でもここ真ん中の出っ張りの部分が邪魔で、手前の部分が四角になってたりして微妙だぜ。でもガタガタで修理の面倒な右側攻められるのも嫌だから、出っ張りは残したいしどうしたもんかねー。今後の課題だな。さあ波の時間が来たぞ。今夜は四面楚歌だ。油断せず肝虫どもを駆除するのだー。ヒーハー、新鮮な肉をゲットだー。サクッと終わらせて飯にするぞー。お袋の味は肝虫の肉。箱根に続き薄い関所も楽勝ムード。隣の壁が少し苦戦してるから援軍よろ。あとは荒い関所が片付けば終わりだな。さてさて荒い関所は、もう終わってた。想定通りの問題のない勝利。最後は四角に隠れてた肝虫にとどめを刺してフィニッシュ。第29の波勝利、4ポイント、ゲットだぜ。超楽勝。最初は一手のミスも許されないような厳しい世界だったけど、街も大きくなってきたし防衛も安定してきたね。安定しちまうと次何やるか悩むところだな。まあ戦力強化とかまだまだできることたくさんあるけど、鳥間薄い関所下の鉱脈を手に入れたいかな？割と早い段階から鉱脈を見つけたものの、防衛範囲が広すぎて諦めたあれか。画面暗くてあれだけど、ここをビャーっと壁で塞いで、ムマが入れないようにしたいんだよね。やるとしたらかなりの石材が必要になりそうだな。波の時でカキも虫がはまる場所と、その上も塞がないと迂回されるから3カ所工事が必要な模様。3カ所工事はしんどいな。現状着工しても資材不足だから、資材を貯めるため節約しつつ数回波を耐えてみましょ。だな。ここの木が伐採できれば隣のミスト燃料も使えるかも。細かい内製入りまーす。以前研究を進めようとして放置した倉庫、いつの間にか研究全部終わってた。放置された上に使ったことも忘れられた悲しい存在。研究終わったことで資源の採集速度は上がってたみたいです。でさらに採石場の採集速度を上げるために、マスター採石場をアンロック。薄い関所下の開発計画のために、石材を大量に準備するのだ。それではマスター採石場にアップグレード。酸素が足りんぞ。足場先輩、ろ過器作るからもらってきまーす。在庫量減って先輩ちょっと痩せたな。螺旋階段を使った新たなろ過器専用モデルを開発。こちらを設計図に登録して標準モデルにするであります。必要資材木材82、コピペでペタペタする簡単なお仕事だぜ。てな感じで開発を頑張ってたらもう夕方、今夜の波も4カ所攻撃の四面楚歌。まあ防衛体制は整ってるから問題はないかな。しまった熱海城の土地石材取るために確保したのに採石場建ててなかった。うちのレイムさんは脳の代わりにあんこが頭に詰まってるので、時折このようなミスを犯します。波が来たぞ、攻撃を開始せよー。全方位攻撃だけど結構な数のムマが群がってるぜ。荒い関所は左側に敵が集まる設計にしたつもりだったのに、右側の方も攻撃されちゃってるよ。真ん中の出っ張りは破壊され、トゲトゲも無視されてるな。とりあえず右側に移動させて対応させましょ。箱根関所の様子はいつも通りの完封。ここは封鎖範囲が狭いからマジで強いな。薄い関所は隣の壁が手こずってるけど、応援出せば楽勝かな？関所側は壁1枚だけの軽微な被害。あやべ、他見てたら荒い関所の右側思ったよりも苦戦してた。そういやここ壁の段差あるし死角が多いんだったな。もう、修理も面倒だからこっち側は壊さないでよ。
荒い関所が結構壊されたが、第30の波、解消だぜ。ついに30の大台に到達、ポイントも5にアップ。もう、このガタガタした地形修復するの超めんどくさーい。段差がなければ横にドラッグすればいいだけなんだが、こういう場合位置を合わせてクリックなんだよな。そんな私にふとしたひらめき、いっそ地面をこちらで平らにしたら肝虫どもは基礎となる石を叩かず、上の石を攻撃するかも？それが成立するなら基礎を作ってその上に縦長3マスの石を設置すれば、壊されても楽に直せるかもな。未来で楽するためだ。超絶面倒だけど肝虫用に足場を建設だめちゃ頑張って作りました。パッと見簡単そうに見えるけど、地盤がガタガタなので高さの調整が必要でなかなか苦戦しました。これで次回の波は被害警備で済むかな？熱海城周りの採石場が稼働したので近くに倉庫も建設。直接倉庫に搬入することで運搬が楽になるらしいよ。これそういう効果もあったのな。石材タワー、パワーアップ。進出に向けて着実に資材が溜まってきております。で今夜の波は全方位攻撃。荒い関所の肝虫用足場のデビュー戦だぜ。さあ生鮮食品がやってきたぞ。借り放題だ。好きなだけぶっ転がせー。一瞬使ってくれたけど速攻足場壊されとる。作るの大変だったのに畜生。防衛自体は楽勝だけど毎回直すことを考えると、もう少しなんとかしたいところだぜ。自然以外のものは全て壊しに来るから対策が難しい。だな。そしてまた終わらぬ夜が。何でも壊すってことは、こっちの無魔用の足場も壊されたか。もう、そっち行くの階段工事が面倒なんだからやめてよ。作るのは一瞬だけど、解体作業はリサイクルボタン連打だし地味に辛いやつ。どうせここの段差でハマってるんでしょ。やっぱりおった。はい、害虫駆除お願いしまーす。これにて第31の波、勝利だぜ。取り巻きの階段だけ設置して修復。根本的な解決するならここに防衛施設を建てるしかなさそうだ。新たに進出時についでに対策予定であります。さよか。でポイントが溜まったので精鋭の兵舎をアンローク。狩人と遊撃兵を訓練できる施設みたいだな。遊撃兵はさらに追加でアンロックが必要だけど、火力の高いマルチコードユニットで、高い位置だと高いダメージ、低い位置だと高速連射の攻撃ができるっぽいよ。狩人も強そうだな。狩人は超高位置ユニットなので射程距離に期待だね。そして精鋭の兵舎を建てようとして気づく、ミスト燃料が足りぬ。既存の霧の濃いところにギリッギリ追加建設。ぎっちりミスト凝縮機設置したものの兵舎建設には後に足らんな。でも兵舎建てたい。防衛しやすくて気に入ってたけど、箱根関所を拡張してミスト燃料確保しようかな。資材も溜まってきてるしちょうどいい機会かもな。とその前に荒い関所の穴問題を解決せねば。今夜も波来るかもだしな。穴ぼこなんかがあるのがいかんのじゃ。こんなもん全部埋めてやらー。頑張って作った足場を破壊されたレイム、怒りのままに物量ゴリ押し。これだけ分厚い壁ならば、肝虫どもも破壊できないから、きっと攻撃してこないはず。そして気づく、左側の高さが高いので旧兵の射程範囲外で攻撃できないと。おい。てか壁厚すぎで正面すら届かないや。おバカ。ご安心ください。足場を前にせり出すことで射程を伸ばすことができます。相変わらず左に車線が入りにくいが、一応は防衛できそうな感じになったな。そして今夜も全方位襲撃の予報。改修工事された荒い関所の性能チェックのお時間だぜ。急激に敵が増えたりしなければ楽勝であります。だな。足場先輩、今日あまり工事しなかったんで木材預かってください。これ以上高く建設できません。すまんな、これがわしの限界じゃ。高さ69メートル、足場タワー先輩、フィニッシュです。こりゃ第2在庫タワー誕生かな？さあ肝牛どもが突っ込んできたぞ。打ち方始めー。なんか HP バーの色がいつもと違うぞ。肝牛も色が白になって強化されたか。まあやることは変わらん。撃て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 ー。防御力が上がってるようだが倒せない相手ではないぜ。敵の進路も想定通り左に偏っている。これなら壁の被害も少なく勝てるぞ。多少出っ張りの角とか殴られてるけど、これくらいなら許せる範囲だな。そしてあっという間に殲滅完了。薄い関所はまだ戦闘続いてるけどこっちも時間の問題かな？大した被害もないし資材も節約できたぜ。こちらも殲滅完了。と見せかけて今夜もデカキも虫ハマってる模様。だ切実に縄文が欲しい。お前毎回それ言ってんな。せっかく階段作って登れるようにしてあげたのに、壊してハマるのやめてもらえますかね。怒るな早口になってんぞ。
これも早いとこなんとかしたいね。まあ資材の採取量次第だな。これにて第32の波、勝利だー。5ポイントゲット。実は今までもうすうすと気づいてはいたんだけど、耐久の減った石レンガは時間経過で回復しましゅ。お前毎回修理してたの無駄だったんじゃ。回復前に沼に壊されることもあるから、一応節約にはなってたと思うよ。さいですか。あと横長のブロックを使うことで下に隙間ができて車線が通らない問題をやっとこさ対応。ぶっちゃけ全ての壁の一番上を作り直すのが面倒で、先送りにしてたんだけど一気に直すどう。レイム、やっとで解決をあげる。重い腰を上げるだよ。分かって言ってるでしょしばくぞ。すまん。全部の壁となるとさすがにしんどい。ガンガなお兵士が立つ場所は、崩落防止に3マスの方がいいかもしれません。最強を目指すならまだまだ改良するところがいっぱいありそうだ。開放できてないパーツもいっぱいあるしね。だな。では壁の回収が終わり一段落ついたところで箱根関所前のミスト燃料を求め進出しつつ今回はここまで。面白かった、続きが気になると思っていただけたら、チャンネル登録高評価、よろしくお願いいたします。励みになります。細かい修正や回収をしつつ資材を溜め込むレイム。しかしお前当初と違うところに進出しようとしてるぞ。果たしてレイムはしっかり領地を拡張することができるのか？気になる方はチャンネル登録がおすすめなんだぜ。ではまたお会いできることを願って。じゃ、またねー。